9分でわかる長島一向一揆。4、1573年9月24日、織田軍は再び伊勢長島に出陣。まず織田軍は、伊勢長島の西にあるいくつかの城を攻略することにします。26日に城への攻撃がスタート。織田軍の攻撃に耐えられなかった西別所城、堺城は落城しました。10月8日、信長は陣を東別所に移動。これを知った東別所周辺の武士たちが、信長のもとに赴き人質を提出して降参しました。ところが白山城主は一向に人質提出してこないため、城を織田軍に包囲されます。守りきれないと判断した白山城主は降参しました。